それでは次の曲はゆりかごの歌です。北原白秋作詞のとても素敵な童謡ですが、私がこの曲を初めて知ったのはまだ幼かった頃、そのシートというペラペラのレコードがありました。どのシート、はい、どのシート、そのシートですその中にこのゆりかごの歌も入っていて、小さい頃よく聴いた記憶があります。それではゆりかごの歌を歌いましょう。